園さん、あの感じられることがあれば、そうですね、はい、おっしゃっていただければと、はい、よろしくお願いします、はい、さあそしてサガン鳥栖の左太ももの怪我で戦列を離れていましたマルセロ・フィアンが戻ってきたというのは大きな、うん、やはり落合さんを取るためにはやはりゴールが必要なので、じゃあ福岡がコイントスからエンドを変えて、今日はホームの鳥栖が右、アウェーの福岡左でのスタートです。パクリルカのボール、グローリが競っていく、ここは西谷がいきなり右足のシュートを狙っていきました。西谷です、岩崎拾います、さあウェリントン落としてグローリの左足になりました。篠田さん、今立ち上がりのまずは攻防です。中原さあそして久保一気に運んで富樫に出した、中には3枚4枚富樫、いや今狙いましたかね、富樫かなり鋭いボールを入れてきましたか、いったかな、はい、まあいったところもやはり先制点が取れてないというところで慎重になっているのかなと思いますね。さあここは富樫の前でした、ただもうまだトスボール、左足順だ、長いし、いや前節を何かホーストさせるようなセーブを見せました。そして今野、胸でコントロールしながら右は小田、小田からのボールシンプルにウェリントンの前、さあ岩崎だ、岩崎可能性のある弾道でしたが、そして前半終了です。さあまずは早坂さん、前半の感想を一言お願いします。そうですね、やはりダービーらしく激しく球際戦っているシチュエーションが見えますし、はい、その中でもトスとしては狙い通りのサッカーができていたと思うんですけども、やはり増やさないとやはり得点というのは見えてこないかなと思います。さあ後半のキックオフです。2024明治安田 J1 リーグ第32節サガン鳥栖対アビスパ福岡九州ダービー、今日は後半鳥栖が左エンド、長谷部監督は言っていると思います。はい、さあここは久保を追ってきますが、そのまま箱シュートに来ました。いや一気に今今野からのボールをウェリントン、ファーサイドでウェリントンでしたが、原田からのボール、ここはいい形で入った。さあ日野から久保、富樫要求する、久保日野に入ったらチャンスだ、ここがグローリです。いやー日野としてはビッグチャンスでしたが、まだこれが中途半端にトスクリアしきれずにクロスが入ってくる、ザレディヘディングシュートと、スリブか山崎あたりがややファー気味に、中央には富樫、木村、ニアには福田、この辺りがポジションを取っていますが、ここは長石パンチング、さあこれ狙うか、清武長石だ、ただまだある鳥栖中に仕掛けながら久保シュート入った、長石だ、立て続けで長石ビッグセーブ、ザヘディはファーサイド、グローリー競りに行く、こぼれ左のシュートでしたが、オーラー、ただパケルがキャッチしています。西谷からのボール、スリブカ、際どいところ飛んできました、最後はスリブカです。1月に FC 東京から期限付きで加入して、ちょっと試合出場が離れていたんですが、4試合ぶりということになりそうです。いやちょっと遅れて、西谷か清武か、清武を狙ってきました、清武です。前からのボール、これは鳥栖先に田代、最後田代のシュートパケルキャッチしています。負けないというところは達成できても、ともにまた勝利がない期間が伸びてしまうという中で、さあ佐藤だ、佐藤よし、そして今試合終了の笛、九州ダービーは0対0スコアレスドローと